桐生さん。お前は。そうです、トラフルです。こんなとこで会うなんて奇遇ですね。ここ私の実家があるんですよ。ほう、そうなのか。ただこの辺も昔に比べて物騒になりました。まあカムロ町ほどじゃないですけどね。ところで尾道でもいろいろ事件が目立つようになってしまったので、こちらでも SNS を開設したんですよ。こちらでも桐生さんに SNS の投稿が届くようになります。もし助けていただけるものがあれば、ぜひ解決に協力してください。それじゃあお願いします。尾道を良くするために頑張りましょう。クヒだ。のどかさや小山続きに塔二つ。正岡式。知っとるか、踊れの今の格好のジェット式いうんじゃ。昔中国で裏切り者に取らせとったポーズじゃけ。踊れによう お似合いじゃ。おら、マッソエの親分。ナグモ、なんならお前さっきスナックにおったやつじゃの。キリュウ、わざわざ小川な場所までわしらを追ってきたか。我なぐものなんじゃ。お、俺はそいつの喧嘩仲間だよ。喧嘩仲間、引っ込んどれや。キリュウ、国道の世界に組みつこな、バカだれ。国道だろうがなんだろうが、こっちは赤ん坊を流されてるんだな。お前らには一言詫び入れてもらわねえとこっちが収まらねえ。酔っとるんか、おさん。わしらに喧嘩売っとるんじゃったらこうてやってもええがの。命の保証はせんど。喧嘩を売ってんじゃねえ。お前らが詫びを入れりゃ許してやると言ってるだけだ。何のつもりじゃ、キリ。マッセー組相手にソガーな真似してただじゃすまんと。お前が俺の心配をするのか。バカだれ、誰が我のことなんか。じゃがの、我が殺されたりしたらの、キヨちゃんが泣きよるんじゃ。やっぱりお前はいい男だ。え？おお、ええ加減にせんか。いつまで二人でやっとるんじゃ。おもろいおっさんじゃけ、命までは勘弁しちゃる。お前らも適当に相手したれ。チーと痛い目見りゃ酔いも覚めるじゃろ。一応言うておきますがの、あんならチーとただの敵とは違いますけどね。え？行くぞ！終わらせてやる。
せる。相手は増添組の極道が五人もおったんで。我や、なんちゅう男じゃ。立てるか、南雲。桐生さんよ。あんたは、なんでわしなんかを助けたんじゃ。男ってのは、惚れた女の前じゃカッコつけたいもんだよな。ん？男なら、誰だってそうだ。その女の前では絶対に弱さは見せられねえ。強い自分であり続けたいと願う。だがそのために命まで張れる男はそうはいない。さっきお前は絶対に逆らえないはずのものに対してさえ男の覚悟を曲げずに貫いた。そんな男黙って見殺しにできるわけがねえ。俺があんたを助けた理由はそれだけだ。負けじゃ。完全にわしの負けじゃ。あんたにじゃったらキヨちゃん取られてもわしは納得するわ。潔よ、身を引けるわい。安心しろ、俺と彼女はそんな仲じゃねえ。じゃけどあんたみたいな男がそばにおったらどうせキヨちゃんはもうわしに惚れてくれんじゃろ。そういうことですけ。わしは決めたわ。決めた？キリュウの兄貴、どうかこれからわしに兄貴と呼ばせてつかさい。いや、おい、ちょっと待て。待たんです。わしは兄貴についていきますけ。どうかよろしく頼みます。おい、話せ。いえ、話さんですね、キリの兄貴。わしらこれから兄弟ですけ、杯しましょう。あ、いや、なんなら杯はええです。ただ、兄貴と呼ばせてもらえりゃそれでええですけ。頼んます、兄貴。兄貴、頼んます。わしゃ
兄貴に惚れたんじゃ。もうキヨちゃんには思いの届かんわしですけ、兄貴わしの身にもなってつかさいや。勝手にしろ兄貴。